い、素晴らしい演奏ありがとうございました。ただいま演奏をしてくださったのはイベリスサクソフォンカルテットの皆さんです。こんにちは。こんにちは。こんにちは。さあ、それではですね、いろいろと、今の素晴らしい演奏について、また、これからですね、どのように展開していかれるのかというようなお話を伺っていきたいと思うんですけれども、ではまずこの皆さんのですね、お名前をご紹介させていただきたいと思います。まずは高田優さん、こんにちは、よろしくお願いします。千葉和樹さん、こんにちは。草壁忠義さん、こんにちは。こんにちは。大上君彦さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、どうしても演奏をですね、なさる前にやはりサクソフォンということですので、どんな音楽なのかなと思ったんですけれども、今日この曲を選ばれた理由というのは何でしょうか。あ、今日はですね、お誘いいただいた生田さんという方がお電話で、はい、お正月っぽい曲をっておっしゃったので、ね、急遽と僕の最大の楽しみである寝正月を吹っ飛ばしまして、このためだけに書いてきました。あ、なるほど。来年は彼が。あ、そうですか。はい。はい、やはりですね、こうリスナーの方にもすごく親しみやすくて聞きやすいメロディーだったなと思うんですけれども、4人の皆さんがですね、心がけてらっしゃること、演奏する際に心がけてらっしゃることってどんなことですか。そうですね、やっぱりそのサックスカルテット、まあ、4人でやってるんですけども、はい、やはりその、まあ、4人ともサックスを吹いてる人なんですけども、やっぱそれぞれに個性があるので、はい、やっぱその個性を潰して作っていくのはなんていうか、まあ、もったいないかなと思うので、やっぱその4人の個性をしっかり活かしつつ、音楽的にもこうより高めていければなというのは、なるほど。やはりサックスというと、私などはジャズのイメージが非常に強いんですけれども、皆さんはジャズとはまた違ったサックスをなさっていらっしゃるんですよね。はい、そうですね、はい、クラシックサックスっていうジャンルで、はい、今日こちらに来た時も誰もご存知なかったくらいの状態なので、珍しいですねって言われるんですけど、結構いろんな方がやってらっしゃるので、はい、ぜひまずはクラシックサックスというものをご存知いただければなと思っています。はい、そうですね、はい、でそれぞれ皆さんがこうやはり個性をお持ちだということなんですけれども、はい、そんな中で、これからどんどんこう広めていきたいと考えていらっしゃるポイントみたいなものってありますか。そうですね、やっぱりその、はい、まあ、サックスカルテットというものに限らないと思うんですけども、はい、先ほどもお話しあったそのやっぱ人とのご縁というのが、はい、やっぱその一番の起爆剤じゃないですけど、そうですね、やっぱ結局その人とのご縁をいただいて、それがこう広がっていく中で、自分たちがこうサックスを吹いているということが手段になると思うので、まあ、そういうふうにして広がっていけたらなと思うんですけど、はい、なるほど、はい、やはり東京だけではなく地方でも演奏をなさっていらっしゃるんですか。そうですね、はい、去年は名古屋ですとか、はい、あとは京都の方でも演奏する機会をいただいて、はい、それもまた人とのご縁でいただいたので、はい、人とのご縁ということなんですが、やはり聞いてくださっている方の反応などはいかがですか。いや、おかげさまでおおむね喜んでいただいているので。あ、そうですか、はい、ぜひまた吹いてくださいって言っていただいているので、でまた4月にも、うん、まあ、その公開とかではないですけども、はい、その吹いてくれっていうお話もその、演奏を聞いて、はい、また吹いてくださいというふうにいただいているので、それはもうありがたいなと思います。そうですね、はい、この活動を始められたのは1年ぐらい前なんでしょうか。そうですね、はい、ちょうど今月末で丸1年ですね、はい、あ、そうですか。やはり始められた時と今とでこう変わっているところってありますか。そうですね、まあ、さっきその話したその、まあ、個性、はい、4人の個性って話なんですけど、それがよりこう強く出てくるようになってきたかなっていうのは、そのリハーサルとかやってたりとか、まあ、その何気ない日常の会話とかを含めてのやっぱり、はい、その辺がまあその一人一人の人間がこう成長しているなって、まあ、僕も含めてなんですけど、そうですよね、4名様ともすごくこう個性が皆さんそれぞれ際立ってらっしゃるなと思うんですけれども、大江さんのご関係で集まられた4名様なんですか。まあ、そうです、誘ったのは僕ですね、はい、まあ、面白いなと思う人、はい、あ、そうですか、はい、ちょっとご関係をご紹介いただいてもよろしいでしょうか。はい、はい、僕をソプラノサックスを吹いている高田優なんですけども、彼は、
門下が、はい、先生が一緒で、先生が一緒で、なるほど、はい、大学が違うけれどそこで集まって、うん、気が合ったからやってるって、はい、なるほど、あとテナーサックスを吹いてる草壁も同じで、はい、先生が一緒で、その学校関係でっていうか、そうですか、はい、草壁さんは京都のご出身でいらっしゃるんですか。そうですね、はい、なのでまあ、はい、学校がなければなかなか出なかったっていうのが、そこも面白いんですけども、なるほど、はい、あと最後に、はい、アルトの千葉和樹は、はい、まあ、大学の国立音楽大学なんですけど、2人ともの先輩後輩の関係で、まあ、全然面識なかったんですけども、たまたま乗ってる電車が一緒で、あ、そうですか、電車で初めて出会われたんですか。そうですね、あ、そうですか、でなんとなく隣にいて喋ってて、こいつ面白いなと思って、なるほど、一緒にやってみようっていう、はい、そうですか、なんでまあ、自分が面白いと思った人を集めてみたみたいな。なるほど、はい、大江さんご自身は始められたきっかけっていうのはあるんですか。わあ、そうですね、やっぱりその、はい、学生とか、はい、まあ、今卒業して何年か経ってるんですけども、はい、いろんなこう機会をいただいて、その、まあ、サックスカルテットっていうのに限ってもいろんな人とやってきた中で、はい、やっぱその個性を大事にするというか、はい、その変な意味じゃなくて、それぞれがの強みを生かして、それを掛け合わせた時に、一体どういうその演奏ができるようになっていくんだろうっていう、その単純な好奇心みたいなのがありまして、でそういうその発想で人を集めようと思った時に、この3人がたまたま周りにいてくれて、はい、そうですか、これもご縁ですよね、やはり。いや本当にもうそれは日を追うごとに感じることが、ね、本当に演奏していらっしゃる時にもすごく皆さんのめり込んで楽しそうに演奏していらっしゃると思うんですが、この素晴らしい演奏はやはり東京だけではなく地方にもどんどん広めていくということですね。そうですね、はい、機会がいただければ、はい、でこの活動が4月以降本格化されると伺っていますが、そうですね、はい、はい、お目処には考えてます、はい、ね、ぜひもうこの素晴らしい演奏を一人でも多くの方に届けていただければと思っています。そうなれるように、ね、そうですね、はい、で皆さんは4人で一緒にブログをなさってらっしゃるんですか。そうですね、はい、はい、まあまあ、かなり不定期更新ですけども、そうですか、はい、じゃあどのように検索をすればこのブログは見ることができますか。はい、そうですね、イベイルコブタっていうのと、はい、サックスって、まあ、漢字じゃないや、はい、カタカナとか、まあ、英語とかで打っていただけると不思議なもんで一番最初にボンって出るので、はい、イベリコブタとサックスで、はい、お願いします。イベリコブタとサックスで検索で、おそらくほぼ出ると思います、はい、ではぜひリスナーの皆さんも検索をしてみてください。お願いします、はい、本日はイベリスサクソフォンカルテットの皆さんにお越しいただきました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。